5月22日、東京目黒のホテルで行われたのは徳島県の観光商談会。国内外の観光客を官民一体オール徳島で呼び込みます。オール徳島観光商談会は、観光業の振興を通じ徳島の経済を活性化しようと県が主催したもので、今年で2回目。首都圏の旅行代理店や鉄道、航空関連の企業からおよそ150人が招かれました。これに対し、県内の観光施設や自治体などがブースを回り、各地の魅力を売り込みます。今徳島に対しての期待というものが少しずつ大きくなっているような気がします。最近では、藍染め、これが日本遺産とかになりましたから、非常に皆さんそういう最近のニュースを見て期待して、それで今日いらっしゃっているというふうに思います。参加者に配られたのはハッシュタグ徳島アルデナイデキャンペーンのバッジ。徳島にはいいところがあるじゃないかと、県内の官民が一体となって発信します。東南アジアからのお客様が多いんですけども、綺麗な写真が撮りたいですとか、景観を楽しみたいっていう希望がとても多いので、そういうところが進めていけるところかなと思っています。また、飯泉知事も自ら徳島の魅力をアピール。自然や文化など、他では味わえない徳島の魅力の数々をプレゼンテーションしました。今年から3年連続となる国際スポーツ大会、また G20 の消費者政策国際会合、その延長線上に2025年は大阪・関西万博、そのレガシーを面々と引き継ぎ、そして発展をさせていくという、まさに絶好の機会、我々としても官民挙げて着実に行っていきたいと考えています。また、ちりめんのサラダやそば米雑炊、県産和牛のローストビーフなどが振る舞われ、美味しい徳島の味覚に長い列ができました。単独の県で、これだけ規模感があって、なおかつ、知事もいらっしゃる、これからどんどん大きくなっていただけると、気持ちも我々も徳島の北東に向きやすくなるので、とてもいい機会かなと思っています。今後ますます多くの観光客の皆さんに徳島の魅力を体感してほしいですね。